このワックのマットなんですけど、この袋が膨らませる用の器になっているやつです。すごいですよね。よう考えられてる。よっ。よし。あ、ちょうどいい。で、ここをひっくり返したら、なんか勝手に膨らむと。そう、すごいですよね。知らんかった。膨らむよ。あとお遍路さんを初めて見ました。あ、本当ですか。しょっちゅう通勤中いますよ。そうですね。うん。本当にいるんだって感じ。いろいろ傘と杖持って、こんな、そう、日本人の人も外国の人も、はいはい。うん、みんな歩いてますね、朝。なんかお遍路さん用の旅館というか、あ、そういうのもあるんですか。はい、格安で泊まれる場所みたいなのがあったりとか。なんかあれですね、なんか接待するのがいいことみたいな感じ。そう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 。なんですね、確かに。そういう風習ですね。
テーブル作ろう。よし、テーブル完成。ほんとこのマットいいっすね。枕も最高。枕買ったんですか？うん、へめちゃくちゃいい。俺枕買いたいんですよね。枕がやっぱりね、なんか寝床大事ですよね。寝床大事ですね。金かけたくないけど大事です。そう。よし。開けさせていただきます。じゃあ乾杯。乾杯。ありがとうございます。ああ、うまい。うまい。すいません、いただきます。うまい。うわ、うまっ。でじゃあ僕も焼こうかな。本当に取って忘れてきたんやろか。でもないしな、まあもうしょうがないですね。よいしょ。
の革手袋そうよいしょ。全然熱いワンチャンフライパンディッシュの取っていけんかなちょっと試してみよう。これであ、いけるあ、うまそう。よいしょ。工夫ですね。そうですね。うわ、いけた。じゃあ食べますかどうぞどうぞ。お皿を握りしめていい。破りますか、ここで変で。こうピザの場合はクッキングシートでやろうこことここで分けますか。ほい。あ、はい、どうぞ。どうぞどうぞ。では僕いただきます。うまい。うまいですか。熱っ、めっちゃうまい。あ、すごいカリカリ。うまいっすね。うまい。おいしい。皮膚層めっちゃ仲良くすごいですね音が全然違う俺の皮膚希望と音が違うって
ついLED ランタンつけがちなんですよ。うん。ただもう今日この感じめっちゃいいっすね。めっちゃ燃えますね。でしょ。やっぱりこう普通のランタンを灯したくなりますよね。いやいいっすね。焚き火とランタンだけめっちゃいいっすね。いい上手ですね。ありがとうございます。好きなだけ入れちゃってください。はーい。どんどん入れていいですよ。多分もうピザ生地見えんぐらいのぐらいがいいですよ。そこまでですと。よし、そしてちょっとこれもかしてもらおしゃれですね。はい、パラパラと。いいかな。全部乗っけちゃい。ガンガンと。ボリューミー。キャンプですから。キャンプとかですね。でバジルを。よいしょ。あ、いい匂い。いい匂いですね。どうかな、ちょっと。好きなだけ乗っけてください。このくらいでいいかな。完成ですか。完成です。はい、どうぞ。よいしょ。
締めます。はい。よし、完成ですね。あ、いいかな。どうぞどうぞ。はい、いただきます。よいしょ。バジルうまい。オイルオイル。さあ焼きますか。いただきます。よっ、うわすごい。めっちゃおいしい。うまい。おお。うわ、うまっ。
そうさまでした。よし。お、めちゃくちゃうまそう。ありがとうございます。うわ、もう塩コショウだけなんで。いやいや、そういうのがいいんですよ。じゃあすいません、いただきます。うまそう。うまい。卵が半熟や。半熟はこだわりました。抜群にうまい。ええな。キャンプってええな。ええな。
うわ、いいね。うまい。うん。最高。日が昇ってきました。あ、ほんとや。うまかった。ごちそうさまです。うまい。あ、カニおりますよ。よし。オッケー。
どうぞ。うわっす。どうぞどうぞ。やっぱいいっすね。よいしょ。でけえ。うお、プルプルや。よっ、できとるか、最後まで。下までできとるか。あ、できた。最後に黒胡椒かけて、よし。ポテチーズオムレツですね。完成です。よいしょ。めっちゃチーズです。めっちゃチーズでしょ。胡椒足してもいいですよ。あ、でもいいんじゃないですか、このぐらいじゃ。あ、いいですか。うんうんお、よかったよかった。じゃあ僕も、うお、チーズすげえ。あ、うまい。うますな。ううん。ん。ふわふわで。やば。はい、どうぞ。こういただきます。濃いな。
キャンプやな。楽しい。ごちそうさまでした。